それと全く関係ないですけど、私事なんですけど、あのブレイキングダウンの社長に就任しました。そうですね、特にね、今までと変わることもなんもないし、ただなんか肩書きがついてなんか社長とか言って言われたりしますけど、まあ俺あんまりそういう肩書き気にしないんで、まあ何も変わらないです、今まで通りです。あの全然俺も多分試合に出たいし、ブレイキングダウンの選手としてエイトとか、まあ今は4月30の試合が一番のメインなので、そこに向けてますけど、終わってね、またどっかで出たいなと思ってますし、今まで通りな感じで、今まで通りの朝倉未来として、見てもらえたらなと思います。